アリス川の宮記念公園は東京都港区南麻布にある都市公園である。かつてのアリス川の宮の御用地に作られた公園で、現在は港区が所管している。単にアリス川公園とも呼ばれる。アリス川の宮記念公園は都心には稀な缶がな地であり、園内は起伏に富、東側の高台から、 西南側の低地に向けて大きく傾斜した地形となっている。公園の西端にあって、外苑西通りや東京地下鉄広尾駅方面からの入り口となる、有祖川公園前交差点付近が最も標高が低く、その周辺から右手には南部坂、左には木下坂という、いずれも急坂が公園に沿って登っている。丘陵より渓谷を下って地盤に至る地形やその、 周辺に茂る樹木は、日本古来の臨戦式の集計による高雅な自然趣味の庭園を呈する。また、園内には、梅や水蓮、花水木などをはじめとする四季折々の花も多く、秋には、カエデの紅葉も楽しめる。南東側のドイツ大使館に面した広場には、騎馬像の、アリス川の見当たる人新郎道像を、はじめ、笛吹き少年の像、新聞少年の像がある。 東側の高台には東京都立中央図書館が併設されている。所在地は広尾地区に隣接し、最寄り駅は広尾駅である。江戸時代には道の曇りを下半しも屋敷であった。1896年に有粒川の宮武人新郎が霞ヶ関の御殿から移動する運びとなり、大替地として御用地となった。武人新郎の聖母、 森の利子の住居等が設けられた。御用地は、有栖川家が断絶すると、1913年には、同家の妻子を引き継いだ高松の宮に継承され、高松の宮御用地となった。児童の健康や、自然に格別の関心を持っていた高松の宮は、1934年1月5日、有栖川の宮の没後20年の命日にちなんで、御用地約1万千坪を公園地として、 東京市に貸しされた。東京市は直ちに整備工事を開始。アリス川の宮記念公園と命名され、同年11月に開園、開放された。1973年4月1日、アリス川の宮たる日と新能の銅像から、北東部の一帯、東京都立中央図書館や港区立麻布、運動場等が位置する3万1235平方メートルが、 公園に編入された。その後、1975年には、東京都から港区に移管され、区立公園となった。ありがとうございます。